スイスはアルプスの国です。そのアルプスを縫うようにして走る鉄道が氷河急行です。アルプスの尾根と平行に全長250キロ、沿線はヨーロッパ随一といわれる自然の美しいところです。車窓から風景を楽しみながら250キロを8時間かけて走る急行、氷河急行は世界で一番のろい急行かもしれません。氷河急行はスイスの3つの私鉄、ブリーク・フィスプ・ツェルマット BBZ、フルカ・オーバーアルプ、レーティッシュの3鉄道が協力して運行します。運行が始まったのは1930年の夏。氷河急行という名前はスイスの有名な氷河にちなんで付けられました。リゾートとして知られるスイス西南のツェルマット付近の山岳地帯は氷河期には完全に雪にうずもれていました。ゴルナー氷河はスイスで2番目に大きな氷河として知られ、スイスからイタリアの国境にかけての広い地域を覆います。海抜3000メートルのゴルナーグラートからの眺めは特に素晴らしく、全体がパノラマのように見渡せます。海抜4500メートルに達するマッターホルンの円錐形の特徴ある山頂は、1865年7月にイギリスの登山家エドワード・ウィンパーの隊が極めるまで処女峰でした。この山をバックに写真を撮るとスイスに来たなという感じがするようです。1898年の夏以来、ゴルナーグラットはツェルマットと登山電車でつながりました。1メートルゲージのこの登山電車はユングフラウに次いで標高の高い鉄道として知られます。9キロ余りの区間の高度差は1500メートル近く、勾配は1/1000、すなわち200パーミルにも達します。このために全区間アプト式を採用しています。ツェルマットという名前は畑という言葉から来ており、この付近が農村であったことを示しますが、最近は観光の方が主になっていて、車の乗り入れ禁止になっているこの町を客はのんびりと散歩することができます。車で来た人は下の谷間にある駐車場に車を置いて、町までは電気自動車ないし馬車で行くことになります。それほど町の道は狭くできています。さて、それでは氷河急行の旅に出ましょう。始発駅は BBZ 線のツェルマットです。まずフィスプ峡谷をローヌ川沿いにブリークの町に向かって下ります。テッシュとツェルマットの区間は乗客が多く、シャトル便が頻繁に出ています。駐車場に車を置いて電車で観光する人が多いからです。箱庭のように広がる眺めを展望車から楽しめます。マッターフィスプ峡谷は落石が多く、1991年には山の側面で大きな崖崩れがありました。
avec le mouvement avec vers la voie ferrée, la route et le hameau de Lèche. En 10 semaines, une nouvelle voie ferrée de 3 km à Crémateur. ツェルマットからフィスプへの1メーター軌道は1891年に開通し、ローヌ川沿いにブリークからジュネーブまで走っていた標準軌道の鉄道と接続しました。フィスプは BVZ 線の終着駅でしたが、1930年にブリークでフルカーオーバーアルプ線とつながるようになって氷河急行が開通しました。沿線の谷間の家は屋根がパッチワーク模様ですが、これは色の違う石のスレートを瓦に使っているからです。冬に降る大雪から家を守るためです。フィスプに着くまで950メートル下ります。急勾配のところでは125パーミルを超えるところもあり、破棄場、ラックレールを動輪と噛み合わせてブレーキをかける区間が5カ所あります。アプト式ははじめフィスプ・ツェルマット線が採用し、フルカ・オーバーアルプも後にこれに従いました。この線が開通した年にはツェルマットからフィスプまで3万人以上の乗客がありましたが、100年経った今、乗客は年間250万人に増えており、このうち氷河急行を利用する客は25万人になります。シュタルデンでマッタータルはサースの峡谷につながります。この辺の交通機関は郵便バスです。1930年代まで蒸気機関車が使われていましたが、今はブリークまでは HGE44 型電気機関車が使われています。1990年に BBZ が SLM から購入した5台のうちの1台です。フィスプからはローヌ渓谷に沿い、ジュネーブからブリークに来る SBB 線と並行して走ります。 SBB はこの後シンプロントンネルを経てイタリアへ行きます。BVZ 線はブリークが終着駅です。ここはアッパーバレー地方の大きな町です。駅も2つあります。BVZ 線とフルカーオーバーアルプ線の軌道は市内の道を通ります。ここはイタリア、フランス、それにスイス北部とを結ぶ SBB 線および BLS 線の連絡駅で、この駅は1878年に建てられました。ブリークはイタリアに通じるシンプロン峠のふもと、ローヌ渓谷にあり、ローマ帝国時代から交通の要所でした。かつてスイス随一の館と言われたストックアルパ宮殿はここにあります。17世紀にシンプロン峠を通る貿易を牛耳っていたカスパー・フォン・ストックアルパの館です。3つ塔があり、肉を乾燥させ貯蔵するのに使われました。それぞれに名前がついており、一番高いのはもちろんカスパーと呼ばれます。
ローヌ渓谷の向こう側には同じくらい古い町ナーターズがあります。ここの教会は12世紀に建てられたと言われます。石畳の道、古い木造の家、手入れの行き届いた綺麗な花壇が彩りを添えます。一見都会風の町に見えますが、よく見ると農業の町で、石の礎石の上に高床式に建てられた納屋は、大切な穀物がネズミにやられないように配慮されており、今も昔風の農作業が行われています。氷河急行はブリークからフルカオーバーアルプセンに入ります。機関車、食堂車がここでつながれます。駅を出て間もなく SBB 線の下をくぐり、ローヌ川を渡り、その後ほぼ川に沿って進みます。ローヌ川上流沿いのこの路線は19世紀に提案されましたが、作られたのは1910年になってからでした。この年ブリークフルカディセンティス鉄道会社が創設され、翌年から鉄道の敷設が始まりましたが、工事は困難を極め、ローヌ氷河のすぐ下にあるグレッチまでの区間が開通したのは4年後でした。会社は間もなく経営不振に陥り、数年後には鉄道は閉鎖の浮き目を見ています。1925年になってフルカオーバーアルプ鉄道が経営を引き継ぎ、線をディセンティスまで延長したのでした。ベッテンでケーブルカーの麓駅を通過します。このケーブルカーはツェルマットと同じく車の乗り入れが禁止されている山頂のアルプスに抱かれた陽光の降り注ぐ町まで、かわいい赤と白のケーブルカーで乗客を運びます。ケーブルカーはさらに上まで伸びていて、頂上に行くと付近一帯の素晴らしい自然を満喫することができます。ヨーロッパ随一と言われるアレッチ氷河は長さ23キロ、面積100平方キロに達します。この氷河から溶けた水はローヌ川を下り、地中海へと抜けていきます。ユングフラウやモンクなど鉱山に抱かれた巨大な氷と雪の盆地がその水源です。この辺は標高が2000メートル以上で、氷の厚さは800メートルに達し、コンコルディアンプラッツで3つの氷河が合流して大氷河を形成しています。この氷河は次の区間の線路進行方向の左側に連なる山の後ろに隠れた格好になります。ベッテンからは急な上りに変わります。フルカ区間で初めてのアプト式の軌道に変わります。
フルカ区間は4分の1がアプト式で、線路の間に敷かれた2本の歯型の騎乗が動輪及び客車の下にある歯車と噛み合います。2本の騎乗は常に歯が噛み合うように互い違いになっています。グレンギオルスのあたりでは渓谷が段々型になっていて、山の背を越えるために電車は登り始めます。線路を伏せするのは難題でしたが、螺旋形のトンネルを掘ることによって解決しました。電車は高さ48メートルの橋を渡ります。この区間で一番高い橋です。トンネルの中に入っても急な上りが続き、アプト式になります。スイスでトンネル内でこれを使うのはここだけです。トンネルは全長600メートル近くで、出口と入り口の標高差は60メートルになります。すでに海抜は1000メートルですが、一番高いところまでまだあと1000メートル登らなくてはなりません。この機関車は HGE442 と呼ばれ、最高時速はアプト式区間は30キロ、普通の粘着式区間は90キロです。機関車8台のうち104号と105号は SBB 鉄道が登山鉄道区間に使っていたものを譲り受けました。バレー州のゴムと呼ばれる地方にこれから入ります。農業の盛んな地方で、緑豊かな村や牧場が目の前に見えてきます。遠くに見える村エルネンはこの辺の行政の中心地で、裁判所や行政庁がありました。広場を囲んで古い珍しい建物が並びます。スイスの英雄ウィリアム・テルが息子の頭の上に置いたリンゴを矢で射るシーンを描いたものでは最も古いと言われる16世紀の壁画がここのテレンハウスにあります。夏は花壇で飾った古い山荘が美しく、冬は木目を見せる家と眩しい雪の白さが見事なコントラストです。この辺りはウィンタースポーツのメッカで、ゴム渓谷はクロスカントリースキーの本場です。ダウンヒルスキーと比べると楽なスポーツと思ったら大間違いです。夏の旅はローヌ渓谷の美しい緑を楽しみながら進みます。
ゴムにあるニーデルワルトの町はセザール・リッツ生誕の土地です。リッツホテルを始めた人です。イギリスの国王エドワード7世も彼のホテルの乗客で、リッツのことをホテルの王様、王様のホテルと呼んだそうです。展望車は総ガラス張りで風景を満喫できます。氷河急行は1993年からこの展望車を導入しました。フェラーリ、ランボルギーニなどのスポーツカーを設計したあのピニンファリナによる設計です。ミュンスター駅のすぐ脇には昔氷河急行を扱った機関車が保存されています。蒸気機関車 SL4 号は1913年にグリック古化ディセンテス社が SLM 社から購入した10台のアクト式機関車の一つでした。50年も活躍した後引退したのでした。 SL3 号は1969年以来プロネシャンベにある鉄道博物館に収まっています。こうした SL が1930年代に氷河急行が運行を始めた頃大活躍したのでした。うち4台は1947年にベトナムへ売られました。しかし2台はまたここに戻ってきています。 SL に代わる機関車のテストは1927年頃から始まりました。最初はガソリン機関車が使われ冬の間活躍しました。その後鉄道の電化が進むにつれて引退していきました。1940年代になって HGE441 型の電気機関車が導入されて氷河急行を引っ張るようになりました。1980年代には新型の HGE442 が代わって登場しました。流線型の新型機関車は展望車とよく似合いました。食堂車の古びたスタイルもまた独特の味わいでした。氷河急行ではぜひ食堂車を試してみてください。スイスワインもお忘れなく。グラスは特別製で勾配の険しいところに差し掛かってもワインがこぼれないようになっています。キッチンから注文の品が熱々で届くようにウェーターが気を配ります。量もたっぷり、スイスのシェフが作った自慢の料理ばかりです。食後のコーヒーとともにスイスの有名なシュナップはいかがでしょうか。
ウールリケンはローヌ渓谷がヌーフェノン峠と交差する地点にあります。この峠はスイスで一番高く、スイスアルプスの南側のゴムとティチーノの州の境にあります。オーバーワールドでまたトンネルに入ります。このトンネルは大きく弧を描きながら町の西北に出てきます。もともとこの区間は山沿いにローヌ氷河を脇に見ながらグレッチに至るものでした。その後山の頂上にある標高2000メートルのトンネルに入ります。標高が高いのでオーバーワールドからレアルプの区間は5月から10月までしか運行できませんでした。1年のうち5ヶ月間は雪の中でした。冬が来ると線路を保護するために柱を立て架線を外しました。春になるとまず除雪作業から始まります。そして架線をかけますが、こうした作業は時間も金もかかる大変な作業でした。ステフェンバッハの橋は頭痛の種でした。雪崩の多い山の下にあるからです。1925年、それまで石橋だったのを折りたたみ式の橋に作り替えました。そして冬の間は畳んでおくことで問題を解決しました。しかし路線を一年中運行したいとの考えから生まれたのがオーベルワールとレアルプ間のトンネルです。1973年から両側から掘り始めましたが、工事はなかなかはかどりませんでした。1981年になってようやく両方がつながったものの、開通は翌年まで待たなければなりませんでした。全長1万5400メートル、狭軌の鉄道では世界一長いトンネルです。スイス一であることはもちろんです。電車はローヌ川を渡ってフルカトンネルに入ります。ここは単線になっていますが、途中に複線区間があってここですれ違います。氷河急行はこれで年間無休で運行ができるようになったばかりか、新しく掘削した結果、ゴムとアンデルマット間に車を積んだ貨車を走らせることができるようになりました。トンネルから出たところはレアルプです。ここには昔の路線を保存するのに熱心なグループが開通させた古い区間を夏の間だけ観光客のために運行しています。トンネルの中で州境を越え、ここはもうウリ州です。1291年にスイスを建国した3つの州の一つです。他の州が次第にこれに加わって、今日の26の州からなるスイスができました。連邦の首都はベルンにあります。またローヌ川とロイス川が分かれる地点を通過します。これからはウルセルン渓谷に沿って走ります。だんだんと下りアンデルマットへ向かいます。横を流れるのはフルカレウス川で、この川はルーツェルン湖を経てラインに注ぎます。
ホスペンタルの町はウルセルン渓谷とゴットハルト峠が交わるところにあります。昔から交通の要衝とされてきました。13世紀に作られた塔は今は崩れかけていますが、昔はこの辺にいた支配者の城の一角でした。アンデルマット駅はどの電車も止まる忙しい駅です。ここで私たちの運転手も交代しました。ブリークとディセンティスを結ぶ主要路線であるばかりか、ここからはシュレンネン峡谷を下ってゲシュネンへ行く支線が出ています。そこからはスイス鉄道のゴッダード線に連絡します。シュレンネン鉄道は1917年に開通し、1961年にフルカ・オーバーアルプと合併しました。これまで旅してきた東西に走る路線とスイスを南北に縦断する路線との重要な乗り換え地点になっています。12世紀に初めて橋がかかり開通したゴッタールトルートがこの町を通ります。古い橋は1830年に建て替えられ、今は歩行者が通る橋で、新しい橋が車のために1950年代に作られています。渓谷は険しく、この区間はトンネルや雪崩よけの箇所がいくつもあります。シュレンネンバーン区間はアプト式で179パーミル近い勾配の区間があります。4キロ足らずの高低で高度が330メートル下がります。ゲシュネンから1メートルゲージのこの鉄道と SBB の標準ゲージの鉄道が並んで走ります。標準ゲージの線はゴッタードトンネルの北の入り口を抜けてイタリアへ向かいます。トンネルはアルプスの中でアンデルマットの下をくぐります。アンデルマットの町やウンセレン渓谷のゴッタード・フルカ・オーベラウプ峠が出会うところにできた町です。石畳の町で美しい古い建物があります。またホテルが多いことはアンデルマットが旅の中継地として、また最近はホリデーの街として重要性を持つことを示しています。夏の日差しは人々をこの古い街に引きつけ、冬はスポーツ愛好家が近くの山でスキーを楽しんでいます。アンデルマットを後にすると上りに差し掛かります。行き通戻りつしての上りです。ここから先は氷河急行に乗って真冬の旅をお目にかけます。雪に覆われた一面の銀世界はおとぎの国のようです。電車は再び110パーミルの急勾配に備えてアプト式装置を使います。高いところにあるオーバーアルプに到達するには600メートルも登らなくてはなりません。
長さ200メートルの仏庵トンネルからジグザグに登ります。左の窓側に息を呑むような自然の世界が広がります。アンデルマットからネーシェンにスキー客を運ぶリフトが見えます。この辺でトンネルは馬蹄形に大きくカーブします。ルフェネントンネルは長さ300メートル。3つあるトンネルの中で一番長く、これを出ると間もなくネーシェンです。アンデルマットより400メートルも高いところに行きました。ここからしばらくは勾配も緩やかで、アプト式の装置の補助はいりません。さて、ここから一番高いところへ最後の一踏ん張りです。またアプト式装置を作動させます。この荒涼とした風景もアルプス地方に住むマーモット、げっ歯類の動物にとっては懐かしの我がふるさとです。夏になると路線の脇まで出てきて遊ぶ姿を見ることがあります。またトンネルかと思ったら、これは裾空きでした。下に見えるのはオーバーアルプ湖です。
標高2033メートルのオーバーアルプ駅は氷河急行線で一番高いところにあります。ウリ州とグラウブンデン州の境にあり、氷河急行はこれから先サンモリッツまではずっとグラウブンデン州内を走ります。アプト式軌道の助けを借りながら下降します。雪崩よけのトンネルが続きます。後ろの山がライン川の水源地で、ラインはここからスイスの北部を通ってドイツ、オランダを経て北海に注ぎます。小さな教会を過ぎ、アプト式が終わるあたりから周りの自然は穏やかになってきます。セドルンの町の始まりは、中世にこの辺に移住してきたツージェ族の集落です。ラテン語の直系といわれるロマンシュ語をここの人たちは話します。ロマンシュ語はドイツ語、フランス語、イタリア語に並ぶスイスの4つ目の公用語です。ディセンティスはフルカオーバーアルプ鉄道の終着駅です。ここでレーティッシュ鉄道の列車につながれます。ディセンティス・ムスターの町はボルダーライン渓谷で一番大きな町です。アイルランドの僧が西暦700年に建てたというサンマルタン僧院はここにあります。最初の小さな僧院はその後増築され大きくなりました。この教会は17世紀末に再建されたと言われます。僧院には
中世からの学校が今もあって、スイスの各地からその名声を慕ってたくさんの子弟がここで勉強します。この駅でフルカ・オーベラルプの機関車が外され、氷河急行はサンモリッツ行きの列車につながれます。氷河急行の第2部では、風光明媚なグラウベン州を通りサンモリッツに至るまでのレティッシュ鉄道の旅をご紹介します。ライン渓谷の谷間を抜けてこの鉄道は走ります。この辺は川が浸食した大きな渓谷ができています。グラウブンデンの首都クールで電車は後ろ向きに変わります。この町はローマ帝国時代から有名で、中世の面影を濃くとどめる町の一角には昔を思わせる広場や建物があります。進路を南に取り、電車はライン川に架かる橋を過ぎ、景色の良いところを通ります。この辺には古い城が点在しています。電車は迫り来る山の間を抜けるように走ります。電車は地形の険しいところに差し掛かっています。この鉄道を建設した人々はここで素晴らしい技術を発揮し、有名なランドワッサー陸橋やベルゲンからプレダの間の螺旋形の路線を苦労して作り上げたのでした。長さ6キロのアルブラトンネルを通過すると、美しいエンガディン渓谷に出ます。ここはシャンペーンに適した気候の地として有名です。レーティッシェ鉄道の終着駅がサンモリッツです。ヨーロッパの尾根を通るこの旅も終わりです。冬のすがすがしい雪景色も、夏のお花畑も、氷河急行に乗れば思うがままです。一生の思い出に残るスイスの旅を楽しむことができます。